ここは敵地、ここにワムーとカーズが潜んでいる。しかし二人は感情を抑えきれない。ジョジョは叫んだ、シーザーの名を。リサリサは流した、悲しみの涙を。けれどもシーザーの名を呼んでも帰ってくるのは残酷な静寂だけ。シーザーは死んだのだ。ジョジョとリサリサは静寂によってこの事実を実感した。その身尽きてもその魂は死なず、シーザーゼビルここに眠る。